皆さんようこそいらっしゃいどうも。Tsushima Base with Yazawa Station.私がほら好きな話で、お母さんが昔お父さんに俺あと何年できるかなって言った時に、あと2年は絶対大丈夫じゃないかなって言ったっていうエピソードがあって、いやそれがね、それがさ、俺とまだお母さんが出会った頃で、出会った頃だからもう時間よ止まれがちょうど出る時よ、はい、なんかの酒の席かなんかで、ね、もうだってまだ出会って間がないんだからさ、で時間よ止まれが夜明け前だよ、はい、ブレイクする夜明け前で、こっちはもうまだバリバリじゃない、まだ、はい、バリバリも何ももう手つけられないぐらいだったからね、27、28ぐらいの時、俺あとどのぐらい行っちゃうのか、俺歌えるかなって言ったら、あと2年、3、いや3年かなって言ったっけ、俺 What? っていう顔でもうどうしていいかって見たら、さすがにちょっと悪いなと思ったんじゃない、いやいや4年ぐらいかなって言ったから、ムカついた、いやムカつくなって何本当にみたいな感じ、いや4年はないと思ったけど、思ったけど、でもそんなこと言ったらビートルズもそうなんだってね、あのものすごいブレイクし、はい、ビートルズがブレイクした時にジョージア・ハリスなんてあと何年だ、あと3年5年歌えたらいいとか言ってたんだから本当に、だからまあそのぐらいね、そのぐらいみんな必死ってことなんじゃないのかな、そっか、じゃああれだね、お父さんはまだまだまだ、あと私は80まではできると思ってる80までね、